今回はヒットの出し方、バズるコンテンツの作り方という題でお話しさせていただきます。で、まず結論から言っちゃいます。結論なんですけど、ヒットを出すためには、現在流行している話題、あるいは可能であれば将来流行する話題を拡大するようなコンテンツを制作することが効果的なんですね。で、何を言っているかというと、ちょっと例を挙げて説明させていただきますので、ちょっと例紹介します。で、例なんですけど、数年前ですね、ちょっとこれは、私の例なんですけど、男の潮吹き関連の AV っていうのがたくさん出てたんですよ。で、男の潮吹きを扱った AV がたくさん出てるなーって思ってて、すいません、ちょっとエロい話題で申し訳ありません。エロい例ですね。エロい例で申し訳ないんですけど、いいや。これを後期として、私、男の潮吹きの方法っていうまとめ作成したんですよ。で、これは、まもちろん、男の潮吹きの AV じゃないですよ。私 AV 売ってないんで。私が作ったのは、男の潮吹きを扱った AV じゃなくて、男の潮吹きの方法を紹介したまとめを作ったんですよ。で、このまとめを作ったことで、今までそれまで男の潮吹きって AV の中、もしくは言ったことないんですけど、風俗の中でしか体験できなかったものだったんですよ。男の潮吹きって。で、それを、なんて言うんですかね、家庭でも、手軽にですかね、男性の側は手軽じゃないかもしれないんですけど、家庭でも手軽に体験できるようなものに変換できたんですね、このまとめによって。要は男の潮吹きのやり方っていうのを紹介してるわけじゃないですか。そうすると、それを見たら、男の潮吹きってそうやってるのねっていう、男の潮吹きってこうやるのねがわかるじゃないですか。で、そうすると、家庭でもできますよっていう、誰でもできるようになりますよっていう、そんな感じです。で、これが意味するのっていうのはどういうことかっていうと、AV や風俗から、一般社会っていう、いわゆる私たちが、普通の人が属している領域ですよ。そういう AV 風俗から一般社会という新しい領域に、コンテンツ、この例で言うと、男の潮吹きですね。男の潮吹きっていうコンテンツを一般社会という新しい領域に拡大した。そういう意味に解釈できるんですね。で、また同時に、この男の潮吹き関連の AV、今でも出てると思うんですけど、この時、尿道攻め扱った AV っていうのもたくさん出てたんですよ。すいません。例がエロくてすいません。なんですけど、同じことやったんですよ。男の潮吹きと。尿道攻めの方法っていうまとめ作りました。で、これも、尿道攻めって今までAV の中ですとか、風俗の中の領域なんですかね。そういうものだったんですけど、尿道攻めを、普通の社会に拡大させたっていう、この私が作ったまとめによって、尿道攻めが手軽にできるようになったと言えるんですね。こんな風にして、単なる男の潮吹きとか尿道攻めってあるじゃないですか。こういうもともとパソコンの画面の向こうにあったもの、AV の中だけとか風俗の中だけのものを、こういったものを手近なところに持っていくっていう、そういう手法を取ったんですけど、こういう手法ですね。こういう手法はバズるコンテンツを生み出す上で結構効果的なんですよ。で、ちょっと次、エロくない例いきます。全く同じ手法ってわけじゃないんですけど、何年も前に、何年も前って AKB48 が流行り始めた時です。この AKB48 が流行り始めた時って、会いに行けるアイドルってコンセプトだったんですよ。そうだったんですよ。そういうコンセプトで AKB って売り出してたんですよ。で、これを、さっきの領域拡大の文脈で捉えると、芸能界から一般社会の拡大、あるいはテレビの向こうの世界から自分が普段生活している世界への拡大っていうふうに解釈できるんですね。要は何を言ってるかっていうと、芸能人の人たちって、あの、およそ縁がない人たちなんですよ。ほとんどの人にとっては。私含めほとんどの人にとっては、芸能人とか芸能界って、縁のない存在じゃないですか。一部の一般人の方は違うと思うんですけど、で、そういうテレビの向こうの世界とか芸能界から、そのアイドルの人たちを一般社会っていう新しい領域、その私たち普通、一般市民が生活している
世界っていうのが、ある種新しい領域ですね。そういうところに、新しい領域にアイドルっていう、コンテンツ、そういうものを持ってきた。だから流行った。というふうに受け取れるんですね。で、また AKB の場合は、構成人数のインパクトも大きいと思うんですけど、やっぱりそうですね、握手会ってあるじゃないですか。握手会の効果は大きいと思いますよ。で、私の場合は、知人が握手会に参加してたんですよ。で、私AKB にそんな興味なかったんで、当時は、すごいな、AKB 流行ってんだ、そんな人気なんだ、すごいな、へえ、って感じで、見てたんですけど、その握手会行ってる知人たちを、で、そんな感じですね、私の AKB に対する興味っていうのは。はい。で、これ AKB の例は終了して、もう一度結論言います。結論です。ヒットを出すためには、現在流行している話題、または、可能であれば、可能であれば、将来流行する話題を拡大するようなコンテンツを制作することが重要です。そうなんですよ。例は先ほどお話しさせていただいた通りです。こちらの動画で紹介した例を参考にして、いつも通りなんですけど、動画直下の概要欄に、ブログの URL 貼り付けました。で、こういうのを使ってコンテンツ作りに勤しんでいただければ、幸いです。以上になります。ご視聴ありがとうございます。